미니언 백. 任務でね、悪く思うなよ。こいつ、ただもんじゃねえな。 Round 1 Fight! の高ぶりを抑えられねえ。行くぜ。血のたぎりを感じる。 Round 1 Fight! あなたのサイキックパワーが上か、ミニョンのマジカルパワーが上か。いざ尋常に勝負。いきなりそんなこと言われても、アテナ、言ってもいいですか。 Round 1 Fight! はっ!
Final round. Fight. 燃えさせてくれよ。 ここで燃え尽きろ。 Round 1 Fight。 こっちだぜ。 見せつけてやるぜ。 Round 1 Fight。 Fight!
風の精霊パンお願い。取り切りだぜ。お馬さん。ハチ。ファイヤー。えい。よいしょ。えいもあるよ。えいもあるよ。ミニオンの精霊のサイド。ありますね。ファイヤー。えい。別に魔法じゃないわ。それよりあなた、この先は。嘘、絶対今の魔法だもん。ミニョンにはわかるもん。あのね、だから私の話を。キー、ネタましすぎる。悪なる上は力ずくで今の魔法の秘密を聞き出しちゃうもん。どうしてそうなるのかしら。世界平和の実現のためにはこういう非常手段もたまには許されるのってことで、いきますよ。面白い人。ラウンド1ファイト。バイーン。どうしたのかしら。フォルデシモ。あ、腕のハード。どうしたの？あれ、お姉さん魔女じゃないの？魔法は？だから魔法じゃないって最初に言ったのに。本当に調子狂うわ、この子。よくわかんないけど、ミニョンが勝ったから、まあいっか。あ、ちょっと、だからこの先には。世界平和実現のため、
ミニョンベアールは今日も行くのだ。なんちゃって。平和の使徒ミニョン参上って誰もいないの？まさか君のような少女が勝ち上がってくるとは。わっ、あ、悪の魔導士、いかにも黒魔術とか使いそう。おまけに少々エキセントリックな感性の持ち主のようだ。今この人ミニョンのことバカにした。よくわかんないけどそんな気がする。絶対にバカにしたよ。だったらどうだというのかね。き、悔しすぎる。やれやれ、何かの手違いで勝ち上がってきたとしか思えないな。こんな幼稚な少女が本当に世界最強の人間なのだとしたら、我々の認識も少しは改めなければならなくなる。ああ、また馬鹿にされた気がする。まあいいだろう。その魔法とやらも多少の研究材料にはなるかもしれんしな。その肉体、こちらにいただこうか。え、いきなり低層の危機、ミニョンピンチ。いささか誤解があるようだな。こうなったら悪の魔導士を倒すのは伝説の魔女の孫として生まれたミニョンの宿命。見てて天国のおばあ様、ミニョンは絶対にこの人を倒して世界に平和をもたらしてみせます。来るがいい、小さき星の弱き者よ。ラウンド1ファイト。シュッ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 恐れろ。やめろ、巫女精霊と助けて。さっきから足りない。ダメ。ウィナー、ラウンド2ファイト。巫女精霊と助けて。バニャー、やめろ。さあ行くぞ。恐れろ。助けて。こっち。
よもや、これほどの強さだったとは。性格はともかく、確かに素晴らしい強さだ。ふんふんふん、ミニョンの愛らしい見た目に惑わされたのが敗因なのだよ。はらんちゃって。肝に銘じておくよ。では、またいつかお会いしよう、お嬢さん。またもや超魔術。あわわわわ、ミニョン再びピンチとか言ってる場合じゃないかも。キャー。本当に死んじゃうかと思った。生きてるのが奇跡だよ。世界平和って難しい。悪の魔導士を倒したとはいえ、道はまだまだ遠く厳しいのだ。まだあんなこと言ってるし。ニノ、どうしてあなたがここに。それにしてもしぶといわね、お姉ちゃん。死んじゃえばよかったのに。それがお姉ちゃんに向かって言う言葉。あなたって子はいつもいつもそういうことばっかり。マジカルパワーで世界を平和にとか、能天気なことばっかり言ってるお姉ちゃんに、今さらお姉ちゃん面してもらいたくないし。大体勉強でもスポーツでもお姉ちゃんが私に勝ったことなんか一度もないし、魔女としても私の方が実力は上だし。キー、またそうやってミニオンの気にしていること。やっぱりお姉ちゃんにおばあ様の後を継ぐのは無理だし。そんなことないもん。とか言っても説得力ないし。まあ見ててよ。すぐに証明してあげるから。おばあ様の後継者には私の方がふさわしいってことをね。ああ、ミノンが不良魔女になっちゃった。どうしたらいいの。とにかくこのままじゃダメ。世界平和より先に